台風前で釣れてるらしい。新しいノブを持って釣りに行くよ。釣れるといいな。ついてないな。ついてないな。ついてないな。まだダメ。まだかからない。もっとガツンと来ないかな。ちょっとポイントを変えよう。もう一度キャストするよ。しばらく放置。着底したらゆっくり引いてくるよ。流行巻きで誘ってみよう。やった。元気いいね。大丈夫かな。さあ、ベビーだね。家に帰って次は両親を連れてね。完璧。